平成28年2月21日エキスポフラッシュフィールドにて、日本プライベートフットボールリーグ、東日本西日本代表決定戦日本一決定戦が行われます。東日本代表は立川ファルコンズ白、西日本代表は長野ブルーパーズ、紺色カラー、以上のチームによって行われます。試合開始キックオフ予定は13時30分。ただいまから試合開始前のコイントスを行います。コイントスの結果、選択権は立川。長野キックオフ、立川リターンで試合が始まります。